こんにちは、工具屋てっちゃんです。今日の工具屋てっちゃんがおすすめしますはこちら。はい、ディーン J のですね、ラチェットコンビです。はい、こちらの商品ですね。ポイント、今日は一つに絞らさせていただきます。じゃん、薄いということです。こちら、ディーンの通常のですね、ラチェットコンビなんですけども、ここと比べると、はい、この差です。ね、同じ 12mm で、この差です。はい、見た感じね、半分は言い過ぎですけど、それに近いぐらい薄いんですけど、32% ぐらいね、薄いということで、薄口のラチェットコンビね、ということです。はい。もうポイントは一つ、薄いということなんですけど、どれくらい薄いかね、ちょっとね、いろいろとね、比べたいと思います。はい。ね、これが、ディーン J の薄口ラチェットコンビなんですけども、ね、薄いですよね。ほんと薄いです。これね、12mm なんですが、ノギスで測ると、はい、6mm。ね、6mm です。で、こちら、ディーンですけれども、通常のこちらですね、8.6 ぐらいですね。ね。はい。これだけの差があるわけです。はい。他にもね、ちょっとね、普通のコンビネーションと、ちょっとね、厚みを比較していきたいと思います。さっきね、これ 6mm でした。はい。これディーンの 12mm のコンビネーションのこのメガネ部ですね。はい。8.6。8.3 か。8.3 ですね。はい。で、プロフィットツール。ね。このメガネ部。これもまあまあ薄いんですけれども、これ 7mm。ね。で、こちら、ミトロイの薄口コンビですね。メガネも薄いです。これはね、さすがにやっぱ薄いんですけれども、4.5、6ぐらいですね。はい。さすがにこれにはかなわないですけれども、他のコンビネーションとかより比べてもですね、6mm と非常に薄くなってます。これサイズラインナップはですね、8、10、12、13、14、17、19と7サイズあるんですけれども、サイズによってね、ここの厚みは違います。これちなみに 12mm はここが 6mm ということです。はい、そんな感じでですね、とてもね、薄いラチェットコンビ。今までにね、なかった商品じゃなかったでしょうか。ね、サイズはね、先ほども言いました、8mm からね、こちらにもあります。8、10、12、13、14、17、19と、7サイズのラインナップになってます。それぞれの厚みもね、表記しました。ね、こんな感じの厚みになってます。はい。ただしですね、一つだけ難点があります。頭。薄いですけど、ここの厚みはね、ちょっと大きくなってしまいます。ね。はい。これはちょっとね、強度の部分もあるんで、お許しいただければなというふうに思います。で、その強度なんですけれども、ラチェットメガネですからね、ラチェットコンビ、どこまで持つんだということを聞かれるかと思うんですが、一般的なボルトの締め付けトルクですね、締め付けトルクは大丈夫です。はい。ですから、いわゆる本締めですね。本締めはできます。ただし、力いっぱいの本気締めね、緩めるときにギュッとか、締めるときにギュッと、それはちょっとダメです。ね。この薄さですから、そのボルトの規定トルクを、ご理解いただいて上手に使っていただければなというふうに思います。特にね、緩めるとき、締めたトルク以上のトルクが必要になります。ね。時が経てば固着してしまったりとかね、非常にトルクを
必要とする場合がありますんでね、そういう時はやっぱりこれだと壊れてしまう可能性がありますんで、上手に使っていただきたいなというふうに思います。特に薄いですからね、薄さを求めるところで、便利に使っていただければなというふうに思います。はい、こちらの商品はファクトリーギア各店と通信販売で購入できますので、よかったらぜひ使ってみてください。ということで、今日の工具屋てっちゃんがおすすめしますは、DIN Jの薄口のラチェットコンビでした。